皆さんこんにちは、ガジログです。今回はこのユミデジ F3 5G のスペックの方を解説してみたいと思います。ユミデジと言いますとね、 Amazon でも販売されていますけども、一昔前のユミデジスマホと変わりましてね、最近で Bison 2という動画の方を出していますけども、本当触ってみましたらね、ごく普通に使うことができます。当然ながら乗っている SoC に関してましてはハイエンドモデルではありませんので、超高性能というわけではありませんが、普通に使う分には全く問題ないなという印象がありました。そこでですね、今回このユミデジ F3 5G モデルになりますけども、スペックの方を解説してみたいと思います。それでは早速本日も行ってみましょう。ユミデジの公式サイトを情報をもとにお伝えしたいと思います。パッと見の印象としては非常に綺麗にシンプルな作りになってるなと思います。ビヨンドドリームスというこのロゴが入っていますけど、私個人的にはこういうの結構好きなんですね。そして主な特徴なんですけども、Speed to Future と書いてあります。サポーツデュアル 5G、そしてディメンシティの700が載ってますと。そしてソニーの4800万画素の AI トリプルカメラが載っています。そしてバッテリーは5150mAh の大容量ですよと出ています。まず SoC のディメンシティ700についてなんですが、アドバンスト7ナノメートルですね。ちょっと言いにくいんですけども、決して最高峰ではありませんが、そこそこの性能を持っているチップになっています。ちなみにですね、アントゥツスコアになりますけども、33万3266点というスコアが出ています。もうね30万超えしていますので、十分の処理速度があるんじゃないかなと思います。そしてメモリーに関しましては 8GB のタイプになりますね。 LPDDR4X ということで5ではありませんが X がついているモデルになりますので、少しでも速いメモリーになっているということになります。ストレージは UFS2.1 になりますけど 128GB のストレージが積まれています。ディスプレイですね、 6.7 インチのラージフルスクリーンとありますけども、 OLED、AMOLEDではありませんね。この価格帯からしますと、やっぱり AMOLED を期待するっていうのはなかなか難しいんですけどもね、6.7 インチの液晶で十分じゃないかなという気はします。バッテリーですね、 5150mAh のハイキャパシティバッテリーとあります。ユミデジ結構ね大きめのバッテリー積んできてくれますので、この辺は嬉しいですね。そして充電なんですが 18W のファストチャージングということで USB Type-C を使った充電速度を誇っています。そしてカメラになります。ソニーの4800万画素の AI トリプルカメラが載っていますよと出ています。型番に関しましては出ていないんですけど、このメインに関しましては4800万画素。そして真ん中のこちらですね、これが500万画素のマクロカメラ。一番下になりますが超広角のカメラが積んでいて800万画素になっています。サンプルの写真が今このように出ていますね。プロがね撮影した写真になっていますが、同じように撮ることができればすごいなと思います。そしてフロントカメラは1600万画素になりますね。片手を伸ばせば自分自身がしっかり入りますよという、そうした広角カメラになっていますね。そして500万画素のマクロカメラのサンプル写真になります。これすごいですね。花粉がこのように綺麗に写っています。ここまで撮れてしまうんですね。そして超広角カメラで撮った場合、こんな感じで広く写りますよと出ています。またナイトモードもついてますね。こんな感じで綺麗になりますよと出ています。そしてボディの情報になります。重さが 195g になっています。そしてボディの厚みは 8.75mm になっていますね。これなかなか薄いなと思いますね。そしてカラーリングですね。これまずブラック、そしてサングローゴールドですね。そして最後にマットシルバーと落ち着いた感じのシルバーが出ています。このシルバーなんか良さそうだなと思います。そして指紋認証に関して出ていますね。ファストサイドフィンガープリント出ています。電源ボタンと兼用の指紋認証になっています。個人的にもこのサイドについている指紋認証っていうのは非常にサクサクとねロック解除できたりしますので、このあたりは個人的にはすごくいいなと思います。そしてインディペンデントショートカットキーと出ています。独立しているカスタマイズができるキーになっています。これはねすごく便利ですね。まずここに写真出ていますけど、シングルクリック、そしてダブルクリック、またロングプレスとありますけど、1回押した時にこのパターンですとオープンサーモメーターと出ていますね。温度測定ができるアプリですね。これが開きますよという設定になっています。ダブルクリックの場合はオープンゼロと出ていますけど、トランシーバーみたいなねアプリになります。ロングプレ
レスに関しましてはオープンフラッシュライトということで LED を使った懐中電灯アプリが開きますよとなっています。これに関しましてはそれぞれインストールされているアプリの中から任意で設定することができますので、例えばワンタップでカレンダーを開くとかね、ダブルクリックで LINE を開くとかね、ロングプレスで設定を開くとかね、いろんな設定をすることができますので、このあたりはご自分で使いやすいようにカスタマイズすることができます。はい、そしてマルチファンクション NFC ということで、当然ながら Google Pay に対応した NFC が搭載されています。もちろんね、自分のクレジットカードとかをこちらのアプリを使って登録するということになります。そして顔認証でフェイスアンロックできますよと、ここのカメラを使います。そしてヘッドセットフリー FM ラジオということで、バイソン2でも使ってみてよかったんですけど、昔はですね、イヤホンジャックとかを挿してそれをアンテナにしてラジオアプリをね使うってことがありましたが、もういらないんですよね。本体だけでラジオアプリ起動すれば、ある程度雑音入るパターンもありますけど、電波環境が良ければ普通に FM ラジオを聞くことができました。この辺はねちょっとここまで進化してるんだなという感じがしてびっくりしました。そして 3.5mm のヘッドホンジャックもついてますよと。では触れていない細かなスペックについても見ていきたいと思います。まずサイズに関しましてはこのような感じになっています。そしてボタンと各機能の配置になりますね。この辺で見ますと、まずスピーカーが気になりますね。一番下の下部にスピーカーがついていまして、フロントにもスピーカーというふうには書いてありませんので、シングルスピーカーになっていると思われます。そして SIM カードのスロットですね、こちらの部分に配置されてますね。そしてですね、ディスプレイに関しましてなんですが、画面のサイズは 6.7 インチなんですけども、解像度を見ていただきますと 1650×720 なんですね。個人的には以前レビューしました A13 Pro というね、ユミレジのスマートフォンありますけども、この同じ解像度の液晶だったんですが、全然ね粗さがわからなかったですね。ですので最近多いフル HD プラスのタイプになりますけど、そこまでなくてもう十分かなという気はします。こちらの方がむしろ、バッテリーの消費電力に関しましては相当抑えられるんじゃないかなという気はしますので、もしかしたらこれで十分なのかなという気もします。そしてここもねちょっと気になる方も多いと思いますが、 SIM カードですね。 SIM1 とハイブリッド SIM or マイクロ SD スロットと出ていますので、ナノ SIM カードを2枚搭載するか、もしくは1枚ナノ SIM カードとそしてマイクロ SD カードというふうになりますので、 SIM2 に関しましてはどちらかを使うって形になります。そして Bluetooth に関しましては 5.1 になっています。また Wi-Fi はですね AC まで対応になっていますので、残念ながらね Wi-Fi6 ではありませんでした。ここめちゃめちゃ重要な部分になりますね。5G に関しましては日本のね77、78あたりですね、この辺しっかり対応してきています。そして 4G LTE はもうほぼもう国内の主要な大手キャリアですね、もう全然問題なく使うことができるバンドになっています。衛星測位に関しましてなんですが、アメリカの GPS グロナス、中国のベイド、そしてガリレオということで4種ですね。日本の QZSS ですね、導きには残念ながら対応していません。最後に同梱物になります。当然ながら本体、そしてスクリーンプロテクターと入っていますね。もうこれ最初から貼ってありますよと書いてあります。嬉しいのは付属のケースがついています。また USB の充電アダプターと USB-C ケーブル、クイックスタートガイド、SIM ピンになりますね。では最後にね、価格がどのぐらいなのかを確認してみたいと思います。この Add to カードっていうところをね、タップしてみたいと思います。そうしますとね、アリエクスプレスのユミレジオフィシャルストアというところに飛びます。価格に関しましてはですね、ここセール価格が出ていますが、約28,000円から32,000円ぐらいの価格帯になっています。昨今の円安の影響で、やっぱり一昔前よりは値段上がってしまったんですが、だいたいこれぐらいでこの性能のものを購入できるっていうのは意外といいのかなという気はします。そして最後に、ユミレジのね、こういうキャンペーンやっていますよっていう情報になりますけども、こちらのキャンペーンをね、利用していただきますとクーポンゲットして安く購入できるっていう風に出ています。この下にあります10個ねエントリーしますと安く購入するクーポンがゲットできるっていう情報が出ています。このプレゼント期間なんですが8月3日から22日となっていますので、ちょっと日数がねかなり少なめになっているんですけども、ぜひねチャレンジされてみてください。
というわけで今回ユミデジ F3 5G に関しましてスペックの方解説をしました。パッと見のね印象としましては非常にクールにねシンプルな作りになっているんですけども、このディメンシティ700のチップも相まって、そして解像度は低いんですけども、それも相まってバッテリーの消費電力をね抑えながらも、もしかしたら結構スパスパとね動くんじゃないかなという気はします。なんかねちょっと触ってみないと何とも言えませんけど、個人的にちょっとね使ってみたいなという気はします。では本日は以上となります。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。